はい、皆さんこんにちは、大輝のです。おはようございます。女子のうりです。はい、今回はね、プロモ工場委員会さんから発売されてるワークステーションプロ、はい、プロですよ、プロ、はい、買ってまいりました。なんとホビーゾーンさんで7590円、税込み、はい、なかなかのお値段ですよね。ですね、はい、これ何ができるのかというとね、はい、ここ見ていただくと分かる通り、はい、老の癌の人に優しい。おー、モニター、いや、あの拡大鏡みたいなのがで、ライトがついてると、これ充電式って書いてました。で、いろいろな機能がついてワクワクします。すごいでしょ、うん、はかどるんじゃなくてワクワクする、ワクワクするんですね。作業がはかどるんじゃなくてワクワクするということで、気持ちの問題、はい、面白いでしょこれ、はい、面白いなと思って買ってみました。まあ、高光と LED ライトで手元が明るい、はい、高倍率の高多いな。LED 内蔵、 LED 内蔵ルーペ、 LED ついてるんですか、もうルーペにも、これにも LED がついてる。おお、バッテリー内蔵でどこでも使える、はい、海中でも使えます。いや水はダメなんじゃん。コンパクトで使いやすい、はい、サイズ、ニッパーホルダーやテキストスタンドなど便利に使える。便利に使える。まあとりあえず開けてみましょうか。はい、はい、あのまあゴミ、細かいゴミが散らからないということでね、書いてましたんで、うんうん、まあゴミっているじゃないですか。はい、世の中ね、ゴミっているじゃん。ダメダメ。なんかいろいろ後ろに書いてますね。はい、まあ、ちょっと開けてみましょう。はい、7500円なんかでもゴミが寄ってこないんだろう。それ買いますよね。何かが何かだな。抜けない、取れないですけど。あ、取れた。ギッチギチですね、まあ、ね、袋、袋というか箱、箱が、箱の中に箱入ってますね、うん、はい、箱、いい箱、はい、はい、こんな感じで、はい、はい、拡大鏡、拡大鏡、LED 内蔵ルーペ、こうなんかあのパソコンに挿すみたいなのついてますね、うん、ね、USB、はい、いはい、はい、どんぐらい拡大されるのかな、どっち、こうだな、はい。はい、はい、で、それがライト、うん、はい。はい、はい、LED ライト、これもなんかパソコンに挿すみたいな、うん、はい、LED ライト、はい、で、ステーション、ワークステーションが入ってますね。こう重いんですよね。そう、なんか結構重たいんですよね。すごいなんか充電するやつみたいについてますね。うん、うん、これは何も入ってませんね、はい。ノートパソコン買ったみたいなレベルですね。はい。まあ、プラモ工場委員会さんの製品結構使ってるんですよ、はい、便利なものを結構出されてるので、これもまあ、その一種かなと思いまして、うん、便利なんじゃないかなということで、はい、なんか両面テープのゴム出てきましたけど。はい、買ってました。開けたらこんな感じ。はい、これなんでしょう。これは何、鉄の棒が入っております。鉄の棒は、はい、で、これがリバーシブルになってるって後ろに書いてたんですよ、はい、よ、はい、こんな感じね、はい、あ、ここにゴミが落ちるんですね。ウリさんが凍ってるウサギさんの、はい、やつみたいですね。そうですね、糞が落ちるみたいな、引き出しで。これなんですか、それ、説明書なんでしょう。この鉄の、鉄、鉄ですよね。鉄はですが、はい、なんですかこれ。そうですね、はい、で、これはこれどこにつけるんですか。あ、これ、これの、はい、
これを引き出したら多分、はい、ここにあのこれをこれ置くんですか、差し込むっぽい感じがしますよ。なんで金属製プレートの上で部品を切ったりなどの作業を行ってください。プレートの穴から切り傷を落とすようにお使いください。これが金属、はい、これなんでしょう。これ、まあ、ここについてるんですか。この下に下にこれの下に敷かないといけないですっていうこと。そうですね、引き出しマット、はいはい、これが開くんですか。開くみたいですよ。本当ですか、大丈夫ですか、はい、これ外せるようにはなってるそうですちょっとカットしましょうか、ここにね、これを外すとここの下にね、これの台座ですね、はい、はめとけと。でまあこうやっとくとこう、まあちょっといがみますけど、うん、まあそれほど力入れなければ大丈夫と、はい、はい、これね、このちょっと危ないけどあれ差し方が悪いかな。入りました、はいはいはい、うん、ちょっとなんか柔らかい感じですね、最近力が強いんでね、うん、はい、まあそういうことでしょ、いましょう、はい。でこの上でまあこうやって作業するということですか、はい、こうやってそうですね、そういうことですね、はいはい、まあまあいいんじゃないですかね、動画として撮るときにこうお見せしてるともしかしたらこう見やすいかもしれないですね、うん、で、まあフロアマンの後に出すんでご出してて大丈夫ですね、はい、はい、こんな感じで144分の1のプラモデルを上に乗せるとこんな感じです、はい、で、こちら側にここに説明書をやりなさいと、まあ、こんな感じで、そうですね、そうです、ブックスタンド、こんな感じでやりなさいと、はいはい、テキストさん、ね、なるほど、はい、小スペースでできるように考えられてて優れものですね。そうですね、はい、でまあちょっと細かいところはね読まないとわかんないんですけど、うん、あ、抜けたこうもうボチュって刺すとこがありまして、バッテリーがどこについてるんですか。これバッテリーがどこだ、内蔵バッテリー、こんな感じね、はい、後ろ後ろ、まあ充電ちょっとしてみましょうかね、じゃあね、はい、はい、充電がねちょっとかかりました、はい、時間を切りましたけどね、はい、1時間半充電で3時間ほど持つと、はい、ことね、はい、で、こっちの LED つけてみます、はい、うん、まあちょっとね分かりやすいようにここのルーペのところに反射するようにね、そしてルーペのやつもつけてみます、はい、はい、こんな感じ明るいね、まあ、ちょっと避けますね、うん、これ、はい、こんな感じで、まあ、LED2、方面からねやるとかなり明るいですね。うん、こんな感じね。お、手が大きくなってるよ。大きくなってってんだよね。プラモデル見るとこんな感じ、はい、実際はこういう大きさでね、話せば大きくなるんでこんな感じで大きく見えますよと、うん。そして拡大鏡とともに見るとね、なんかテレビ画面に見えますね、ここだけ。こんな感じでね、なかなかいいものをお買い物したんじゃないですか。どんな感じ大きく見えてるんですか。大きく見えますよ、うん、そして拡大鏡もかけてるとねかなり細かいとこまで見れますよ。すごい、じゃあ作業がはかどる、はかどりますね、うん、さすがプロ、お、そうですよ。でね、横にはめてる、ちょっと外しますけどね、これニッパー、ニッパーなんたら、はい、ホルダー、ニッパーホルダー、残念ながらタミヤのニッパーだとねこんな感じで発射こんな感じでありますんでね、はい、あの多分持ち手が四角い、これ丸いゴムがはまっててね、そうですね、四角くないので四角いやつをはめると、うん、多分いい感じになりますよっていうことなんでしょうね。ですね、一応注意書きにすべてのニッパーに対応する保証はございませんって書いてます。おーイエースっつってね、はい、まあこれは待機使いませんのでちょっと外しておきましょうかね、はい、はい、ただこれをね、あのここの部分ね、この、うん、マッティもね、マッティも相まってね、マッティこのサイズだと横何センチ3、これどうって書いてあるの1、2、3、4 10、 10、
まあ25センチぐらいかな。25、6センチ、よくわかんないですけど、この横幅を100均のマット買ってくれば多分全面フォローできるね。カットすればいいんでね、ええ、大きいやつ買ってきてね。本体が 297×209×30、 はあ、ははあ、30ミリってことね。はい、30ミリ、厚さはね、はい、で、まあ机の上にこれ置いてるんですけども、机とこの横の30ミリの幅、はい、ちょうどいいです。うん、本当にこう腕をこう置いて、はい、ここに置いてね、この台に置いてするのもすごくしやすいですし、うん、まあ定期はまあこれから何か作業するものをお見せするとき、まあ、ルーペはねもちろんちょっと消しておきましょうか。はい、ルーペはもちろん使いませんけども、うん、あの動画でお見せするときにね、はい、こんな感じで、動画内でねこうやるとちょうどいいんじゃないですかね。はい、いいんじゃないかいみたいな、いいんじゃないかいあ、だってみたいな感じでね、はい、すごく使いやすいんじゃないかと。うん、よく大気ほらあの散らばすじゃないですか。そうですね、あの物をポロンって落としたりとか、うんうんうん、粉バンバン飛ばしたりとか、はい、するじゃないですか。はい、それもねあの軽減されるんじゃないかと。うん、で、まあ LED ライトだけ後ろにポチッとボタンがあってね、ちょっと時間経つとあのあれなんですけどね、あの消えてるというか、はい、そのスイッチを押しても大丈夫、あの反応しないんですけどね、うん、後ろにあるやつボタンポチッと押すとすぐこうやって使えますんでね。でもいいですね、消し忘れ防止で。そうですね、こうやってやるとまあ皆さんにお見せする時もね、うん、ちょっとあの LED 青っぽいんで青っぽく見えちゃいますけどもねあのまあはっきり見えるということ で、ね、いいんじゃないかと、うん、思います。大気がどれほど精密に色を塗ってるかがこれでわかるんじゃないですかね。はい、はい、ということで今回はねもうねあのええもん買ってきましたけど、7960円だったかな、はい、忘れましたけど7590円。本当か、はい、我が携帯置いとるから見れへんやんけみたいなね。はい、7590円、ね、安いお買い得お買い得。まあまああのねこのプラモ工場委員会って書いてますし、はい、あの何かコビ売れるんじゃないかな私がたい焼きもね一応メーカーもしますし、はい、模型店も持ってて、模型店内のブランドもありまして、うん、今ね、まあ、ちょっとね皆さんに協力いただいてカサカサしていただきます、はい、ありがとうございます。そんな感じでね、はい、こうやって宣伝してもらうとやっぱ嬉しいですし ね、うん、そうですね、こうやってコビ売っときゃいいかなみたいないいですかこれいやいや、これも工場委員会さんね、うん、まあもちろんね全ての商品がとは言えないですよ、はい、別にお金もらって宣伝してるわけじゃないんで、うん、はっきり言いますけど全ての商品がすごいいいっていうわけじゃないですけど、はい、これは正直買ってよかったなと思います。うん、うん、こうゴミがどうのこうのっていうのは置いといて、うんうん、あのすごくねなんていうんですかね、モデラー心くすぐるというか、うん、そういう感じがしま す、 です、ね、うん、ただあの下にゴミ別に落ちなくていいんで大体そうこう全面塞ぐかもしれないですけど粉とかはもう良くないまあまあ、うん、でまあ、黒も真っ黒なんでねこれがね、うん、大気が使ってるこのマット、これはオルファさんのマットは、はい、茶色っぽいんですよ、うん、ブラックではなくね、うんうん、全くのブラックですよね多分これ、はい、ブラックにイエロー、うん、なんでまあはっきりしてて見やすいかなと思いますのでね、まあ、この上で撮影していって、はい、7590円、はい、元取ろうかなみたいな感じでございます、うん、はい、いっぱいこの動画見てください、いいね押してください元取れないんで、はい、今回はねあのいいグッズ、まあまあ発売された当初も気になってたんですけどね、まあ、商品自体をね大気が行くところで見なかったので、はい、あの購入しなかったんですが、うん、あのネットを使って買い物するっていうのはちょっと苦手なので、はい、あのまあいつも行くホビーゾーンさんにねたまたま入ってまして、うん、シャア専用ワークステーション、はい、そして連邦軍ガンダムワークステーション、はい、そして量産型ザックワークステーション、うん、もうシャアザクがあるこれ買おうかっつってうち店長って言ったわけね、はい、買おうかって言って、そうっすねって言って店長の目線ちょっと見たら横見た、うん、プロって書いてるこっちということでこのプロ買ってきました、はい、新製品かどうかは知らないんですが、うん、その今言ったシャアザク量産型ザクガンダムっていうやつのね、
簡易版の少しお安めのこういうワークシュー、うん、ワークステーションも、はい、発売してるみたいなんでね、よければ皆さん、はい、買って模型業界潤して盛り上げていきましょうと言って、はい、今回はここまで。それではこの動画が面白いと思われましたら、はい、グッドボタン、チャンネル登録、ツイッターのフォロー、よろしければね、ウリさんと一緒にやっております D ラボっすね D ラボ模型研究所の方でね、はい、歯に衣着せぬ物言いをしている大輝とセクハラを言われて困ってるウリさんを見たい方は、はい、そちらもぜひチャンネル登録して楽しんでいただければと思います。よろしくお願いします。それではさよなら。さよなら。